どうもきみまろです。こたつです。初めてこうしてこたつと一緒にソファーで YouTube の動画を撮ってみました。今ね、こうしていられるのは本当に幸せなことなんだなとね、今実感しています。実は少し前にもしかしたらもうこうしてね、こたつと一緒にいられなくなるかもしれないというね、信じられないことが起きていました。今日はね、その一部始終をお話しします。先にお話ししてしまうと、こたつは生後4ヶ月で大きな手術を受けました。おかげさまで手術は無事に成功して、今こうしてね、こたつは元気に戻ってきてくれました。本当にね、この子頑張ってくれました。術後しばらく経ちますけども、手術したとは思えないぐらいね、元気です。今後に影響するような後遺症とかもないので、安心してね、また見守っていただけたらと思います。でもね、本当に一時はどうなることかと思いました。もう手術前のことを今思い出すだけでもね、もう胸が苦しいというか、言葉にできない感情だったんですけど、今はこのようにね、元気なこたつが目の前にいるので、やっとね、気持ちも落ち着いてきたというところで、動画を撮ってるといった感じです。そんなわけで、今からどういったことがこの期間起きていたのかということをね、お話ししていこうと思います。これはワンちゃんだけでなく、全ての生き物と暮らす方、またね、これから生き物をね、迎え入れようとしている方にもね、聞いてほしいお話になりますので、よかったら最後までご覧いただけたら嬉しいです。ではね、まずこちらをご覧ください。こういった感じでね、6回連続で嘔吐してしまったんですね。これが初期症状でした。それまで元気でいつも通り部屋を走り回ったりして遊んでいたんですけど、急にね、連続して6回吐いちゃったんですよね。こんなことは初めてだったので、すぐに近所のかかりつけの病院へ連れて行きました。こちらをね、A 病院としましょう。病院について先生がね、こたつのお腹をこうさすると、スンスンとね、泣くんですよね。で、異物誤飲の可能性があるというふうに診断いただいて、精密検査が受けられる夜間救急病院にね、連れてった方がいいということで病院を勧められました。このね、夜間救急動物病院を、B 病院と呼びましょう。で、この B 病院は夜間病院なので20時過ぎにね、駆け込みました。で、B 病院でレントゲンエコー血液検査をしていただきました。で、結果として体内にその時点で異物は見つからず、もしかしたらレントゲンとかエコーに映らない物質が体内にある可能性もなくはないが、血液検査をしていただいていて、で、血液検査ではこの時点で極端におかしな値はね、見当たらなかったので、少し様子を見てくださいというふうにね、言われました。で、吐き止めの注射もその時打っていただいて、で、病院を後にしました。とりあえず大事ではなかったのかなと思いながらも、明確な診断結果が得られず、ちょっとね、もやもやしながら帰りました。で、夜ご飯を与えていなかったので、先生からいつもの半分ぐらいの量を2回に分けてふやかしてあげてくださいというふうに言われたので、そのように与えると、もう1食目をね、すごいスピードで食べて、食欲はあるんだなと安心していましたが、食べた後にね、呼吸をするたびに体がね、震えていたんですよね。呼吸に合わせてちょっとね、体が震える感じがあって、でもね、1時間ぐらいで震えも収まってきたので、大丈夫なのかなと思いつつ、ちょっとその震えが気になりつつ、数時間空けて2度目の食事をね、また半量あげました。ご飯を抜くのも良くないと先生に言われましたので、夜遅い時間ではあったんですけど、その少なめにね、あげました。これもね、すぐに完食してくれたんですが、やっぱりね、また食後はこう呼吸をするたびに震えていて、で、もう夜の23時とかだったんですけど、調子が戻ってきているように見えなくて、ちょっと不安だったので、また先ほどの B 病院、夜間病院の方に電話して、ちょっと呼吸をする時に震えが止まらないんですけどというふうに伝えて、そうしたら心配でしたらまた連れてきてくださいというふうにね、あちらに言われましたので、夜遅い時間だったんですが、またね、 B 病院に同じ日にもう一度連れて行きました。で、また同じ先生に見てもらったんですが、そこでもね、診断結果としては先ほどと何かがね、変わってるようには見えないということで、ただね、胃の動きが鈍っているかもしれないのでということで、胃の動きを活発にする注射をね、打ってもらいました。これで良くなるといいなと思って、また夜中に帰宅して、もうその時点でね、2時ぐらいでしたかね、夜中の2時とかで帰ってきてケージに戻したら、さっきの薬が効いたのがね、気持ちよさそうに寝てくれていたんですよね。
でもいつまたね容体が急変するかもわからないし、ちょっと不安だったので、もう朝の5時ぐらいまでずっと起きて見守っていて、でもさすがに僕も疲れて寝てしまって、で朝8時ぐらいに目が覚めたら、いつも通りねこたつは寝てくれていて、調子もしかしたら戻ったのかなと思いつつ、朝ごはんを昨日の夜と同じぐらいですね、いつもの半分ぐらいまたあげたんですけど、その時ねちょっとご飯残しちゃったんですよね。今まで絶対にペロッと食べていたこたつがちょっと残しちゃったんですよね。でこの食欲が戻ってきてないというのは嫌だなと思いつつ、B 病院の先生から、明日かかりつけの A 病院の方で経過を見ていただいてくださいねというふうに言われたので、朝一でね A 病院の方に連れて行って見てもらいました。その時もまたねお腹をさするとスンスンとねちょっとね嫌な声を出すというかね泣いていたんで、やっぱり違和感があるような反応をまだしていたんですけど、前の日よりは元気だったので、先生からも一旦今日は帰ってまた様子見でいいですよって言われて、でもしまた夜に調子悪くなったら B 病院の方に連れてってあげてくださいというふうに言われまして、で一旦帰宅しました。で夜まで特に調子を崩してる感じもなかったのと、夜ご飯はねペロッと食べてくれたので、回復し始めているのかなとは思って、その日はね夜中までこたつの様子を見届けて、僕も寝たんですね。で最初の嘔吐から2日後の朝ですね、ここで朝ごはんをまたいつもの半分ぐらいあげたんですけど、この日はこたつがね一切ご飯食べなくなってしまって、食欲が全くないっていうのはねさすがにおかしいと思ったのと、なんかね耳とか口の中の血の気が引いているというか、今こうねピンクですけどこれがね白くなってきちゃったんですよね。で僕もそれ見てちょっと血の気が引いてしまってやばいと思って、で B 病院の方にすぐに電話して、まず朝ごはんを食べてくれないんですというお話をしたら、初日の血液検査では顕在化していなかった数値の悪化が起きているかもしれないから A 病院の方で一旦血液検査してもらってくださいというふうに言われまして、すぐにね A 病院に朝から連れてきました。でこれこうなので血液検査をしてくださいというふうにお願いしたら、その A 病院は町の小さなお医者さんなので、血液検査は採血まではできるんですけど、それを外部に送って検査してもらって結果が出るのは翌日の夕方になるというふうに言われまして、もしかしたら一刻を争うような状況かもしれないので、明日までなんか待ってられないんじゃないかなと思って A 病院の先生に今日はごめんなさい別の病院でちょっと血液検査今日中に出してくれるところをちょっと行きたいと思うんですけどっていうふうに一応断りを入れて、で当日に血液検査の出る病院っていうのをね探しました。でさてどの病院連れてこうかなってなって思いついたのが、先代のこたつがお世話になっていた動物病院でした。こちらを C 病院としましょう。僕はねこの家に引っ越しちゃったんで、もうその病院は最寄りでは全然ないんですけども、行けない距離ではなかったので、でもその足でこたつを連れて行って C 病院に駆け込みました。で久しぶりに先生にねお世話になるわけなんですけど、先生もね本当に親身になってくれて、すぐに血液検査とレントゲンとエコーも取ってくれて、で結果もすぐにその場で出してくれて、僕もその場でね診断結果を共有していただいたんですけど、ここでいろいろ発覚しました。まず問診の時点でおかしなところに先生気づいてくださって、僕はねまず初期症状についてお話をした時に18時頃に朝食を吐いてしまってというふうにお話をしたら、朝食ですか、朝食って分かるような形だったってことですよね。その時間に朝食と分かるぐらいの形状で戻してるっていうのはねちょっとこれ気になりますね。消化機能が低下しているのかもっていうふうに、A 病院でも B 病院でも言われなかった気づきをね初めて言われたんですね。消化不良を起こしてると。で血液検査の結果としてはその時点で重度の貧血状態だと、血液の循環に関わる数値が軒並み危険な数値になってるというふうにね分かったんですよね。でここで初めて聞いたんですけど、検査項目で血液検査項目でヘマトクリット値という血液中の赤血球が占める割合を示す値というのがあるらしくて、これ成犬だと 40% ぐらいあると正常らしくて、子犬だとそれよりちょっと下がるらしいんですけど 30% 台とからしいんですけど、これが 20% を切ったら危ないという数値なんですが、この時のこたつのヘマトクリット値は 16% だったんですよ。でもうこれだけでもうめちゃくちゃ怖かったんですよね。改めて緊急事態だと感じてきました。でレントゲンには最初に救急病院で見てもらった時と B 病院で見てもらった時と同じく異物は見つからずで、もしかしたら体内で大量出血しているのかもしれないとか、またはお腹の水腹水が溜まっているのかもしれないということで、エコー検査をその場で僕の目の前でねやって見せてくれたんですけど、懸念されていた
体内の大量出血とか腹水の増加なんかは見られずに、想定していた悪い結果ではなかったんですよね。で、あとその時一つ言われたのが、脾臓が大きいですねという話で、この脾臓というのは血液を貯める役割と免疫反応をサポートする役割を持つ臓器で、これが先天的なのかこの4ヶ月でこうなったのか定かではないけども、普通より異常に大きいですというふうに言われて、ただねエコーではここまでしかわからなかったんですよね。でそうなると貧血の原因がはっきりわからない、何なのかがわからないということで、因果関係がつかめず迷宮入りというふうにその場でもなってしまって、ただ先生からいずれにしても緊急性の高い状態です、今すぐ大きな動物病院で見てもらって、診断結果次第では輸血を伴う手術をしてもらった方がいいと言われて、大病院をすぐに紹介してくれました。でこの紹介してくれた大病院というのが、先代のこたつが2023年に膀胱の石を取る手術をしてくださった病院だったんですね。こちらを D 病院としましょう。先代の手術は大成功だったんで、あの病院だったらね安心というふうにね思いました。そんな感じで C 病院の先生のおかげで緊急手術が必要なぐらい危険な状況であるということが分かりました。本当 C 病院の先生は先代のこたつをね14年間も見てくれて、めちゃくちゃ僕は、ね、信頼している先生なので、それだけにね改めて今一刻を争う大変なことが起きているというふうに実感して、で先生がねその D 病院の知り合いの先生がいらっしゃったみたいで、電話で直接交渉してくれて、すいません緊急性の高い容体なので今すぐ見てあげてほしい、であと輸血を伴う手術は可能ですかってその場で聞いてくれたんですよね。で結果として検査と手術の枠を抑えることはできます、どうにか抑えられますと。ただ輸血の在庫がないという状況だったんですね。輸血ができないと当然ね今回みたいな手術はできないので、じゃあどうすればいいんだろうっていう感じだったんですけど、でも先生も、いずれにしてもまずは精密検査をしてみないと手術の方針も決められないので、今すぐ D 病院に向かってくださいと言ってくれて、 C 病院で先生にお礼を言いつつ急いで D 病院に向かいました。で D 病院に着くとすぐにまた血液検査とレントゲン検査、あとエコーも取ってもらって、でその後こたつは一旦ね ICU で安静にしてもらって、僕は先生から診察室で検査結果を説明されたんですけども、血液検査の結果が数時間前よりさらに悪化してたんです。さっき 20% 終わると危険と言っていたヘマトクリット値なんですけど、さっき 16% だったのがこの時点で 14% まで下がってしまっていたんですよね。でこの1時間ぐらいで 2% 下がってるって考えると、もうこの先どうなってしまうんだと、正直ちょっと最悪の事態も頭をよぎり始めましたよね。でレントゲンとエコーの結果も出ましたけど、これは C 病院と変わらずだったので、問題を把握するには CT スキャンを取る必要があるということになりました。で CT スキャンは麻酔をかけないといけないので、ここでね先生に判断を委ねられるわけですよね。4ヶ月という月齢で、今の体力的にも麻酔のショックによる死亡リスクもあります、どうされますかというふうにね言われまして、でも CT スキャンを取ってもらって手術するかどうかの見極めをしていただかないことには、それこそ後がないという容体だというのは明らかだったので、 CT スキャンをお願いしますというふうにね誓約書にサインをして、でこの後すぐにじゃあ CT スキャン取りますねというふうになりました。で CT の前に ICU にいるこたつに一度面会させていただいて、頑張ってねまた後でねって言って、で僕と先生は診察室に戻って、で先生からでは CT スキャンこの後取りますねと言われて、じゃあはいお願いしますというふうに伝えて、でその後なんですけど、これね先生は悪気もないし言葉のあやというか全然そういう意味じゃないと思うんですけど、間違いなくそういう意味じゃないんですけど、先生から今から CT スキャンを取るので数時間後になりますが最後に顔を見ておきますかっていうふうにね先生に言われたんですね。で最後ってどっちの漢字の最後っていうふうに思ったけど、もう怖くて聞けなくて、いやはいもちろんこのまま残って待ってますと言って待たせてもらいました。最後って言葉ちょっと怖いですよね。もうねその待ってる間もね気が気じゃないですよね。でその待合室で数時間待っていると先生に呼ばれて、こたつちゃん目を覚ましましたよと、ケロッとしているので大丈夫です安心してくださいと言われて、僕もねもう体の力スーッと抜けた感じになったんですけど、で見に行ったら普通にね四つ足で立って ICU のケージの中でうろうろしていて、CT スキャンの麻酔ショックというのはね回避できたんですね。もうねその時点で涙出てきて、もうよかったってなったんですけど、でいよいよここからなんですけど、 CT
スキャンの結果は明日にかけて慎重に細かく見ていく必要がありますけども、パッと見た感じ、今回の結果見た感じ、おそらく非粘点だろうというふうに言われました。昼にね C 病院で見ていただいて、普通の子よりでかいというふうに言われていた脾臓のあたりがねじれてしまってうっ血して、その近辺の臓器も炎症を起こしている可能性が高いと言われました。ただいずれにしてもお腹をね開けて回復手術をしてみないと、これだけが問題なのか、それ以外にも CT スキャンで見えなかった大きな問題が起きているのかっていうのがわからないので、いずれにしても明日手術をした方がいいかと思います。ということでどうしますかとね、また大きな判断を委ねられました。もうねこの時点では手術をしていただく以外考えられなかったので、お願いしますと伝えて、また誓約書にねサインをして、翌日の手術を希望しました。でここで心配だったのが C 病院から電話した時に輸血の血液の在庫がないという問題だったんですが、これも D 病院が先回りして供血券ですね、血をくださるワンちゃんのドナーバンクがあるんですが、そのオファーを進めてくださっていて、翌日の手術の前にその供血券が来て、LINE して血液を提供していただけるということになってたんですよね。でこの供血券についていろいろ調べたんですけど、献血をしてくれる供血券、このドナー券って本当に少ないらしくて、動物医療においてこの輸血用の血液不足っていうのはね深刻な問題だそうです。でもし病院とそのねつながりのある供血券が見つからなかったら、もうご家族、僕ですね、僕の方で探していただくことになりますという風なお話だったんで、自分で輸血いただけるねワンちゃん探すっていうのも難易度高すぎだなと思って、でもしそうなったら知り合いとか、場合によっては視聴者さんやインスタとかのねフォロワーさんにももしかしたらお願いしなきゃいけないのかなとかね、ほんとそんな状況でした。でただ今回はその D 病院の先生方のおかげで奇跡的に供血券が見つかって、翌日の手術ができるということになりました。でその日もねこたつを ICU に残して僕は帰宅するわけですけども、やっぱね心配でもういろんなことが頭をよぎってしまって、もうほとんど寝られなかったんですけど、そんな状態で手術当日の朝を迎えました。で手術当日昼過ぎに改めて手術の方針の説明を受けて、予定通り回復手術をして、お腹を開ける手術をして脾臓を摘出しますということになりました。開いてみて脾臓以外にも問題が見つかったら適宜処置していきますが、こればかりは開いてみないと一度の手術で全てが終わるかどうかも判断できない状態ですというふうに言われて、さらに手術の成功確率、これが 70% ですと言われました。でこの 70% ってどう捉えればいいのか一瞬分からなくて、それはと言ったら手術の大半は 90% 以上の成功率らしいんですよね。今回は子犬であり、結構ねこれ特殊なケースらしくて、普通ね非粘点とかって大きいワンちゃんとか、月齢がもう少しいったワンちゃんとかで起こり得るけど、この大きくくくっても中型犬にあたるフレンチブルドッグで、しかもね4ヶ月齢というところであまりないケースということもあるらしくて、そういうねレアケースといえばレアケースなので 70% ぐらいと考えていただければというふうに言われました。でももう先生を信じるしかないので、分かりました、どうか救ってあげてくださいとねお願いしました。で手術前にまたこたつと面会させてもらって、もうこちらはね不安でしかなかったし、もうほんと気を抜いたらね僕の方がね崩れてしまいそうなメンタルだったんですけど、こたつにね顔を見せた時に心配をかけちゃいけないと思って、いつも通りの笑顔を作って、こたつまた後でねお休みしとくんだよっていう風にね声をかけて、僕はね ICU を出ました。で14時ぐらいから手術が始まるので17時に戻ってきてくださいと言われていたんで、少し外の空気を吸って17時に戻ってきて、待合室で待っていたら先生が来て、こたつちゃん無事に手術終わりましたよと言ってくれたんですね。ですぐにもうこたつの待つ ICU にまた入って、こたつがね目を開けてこちらを見ていたんですよね。で術後なので毛布にくるまっておとなしくしていたんですけど、命はつながったということがねそこで確認できました。でその後先生からどういう手術をしたかというね詳しく教えていただいたんですけど、予定通り脾臓の摘出と、あと脾臓の周りの炎症を起こしていた臓器の一部も摘出してくれました。全部で 200g ぐらいね摘出したと言っていたんで、この体、当時もっとちっちゃかったんで、あの体で 200g なん
なんでね、結構大きいですよね。それを摘出してくれて、あと摘出前のその脾臓周りの写真も見せていただいたんですけど、恐る恐る見たんですけど、本当にね、脾臓のこの臓器の口の部分がねじれて、なんかね結ばれちゃってたんですよね。輪ゴムでこう締め付けたみたいになっちゃってたんですよね。でそれを摘出していただいて、その懸念されていた他のね問題もね見つからなかったので、そういう意味では想定の範囲内の手術で済んだといった形になったみたいです。で輸血もしていただいていたので、先ほどね低下していたというヘマトクリット値、こちらもね 24% まで回復していました。でもちろんねそこからしばらくで入院をするんですけど、もう明日には病院の方でご飯もあげていきますので、これをねちゃんと食べてくれて排泄もしてくれれば、あと数日間入院してから退院できると思いますというふうにね言ってもらいました。手術大成功です。もう本当に良かった。であと原因も尋ねたんですけど、結局ねはっきりした原因はね分からずでした。僕も当時うちの中で起こり得たあらゆる可能性全部お話ししたんですけど、何かね食べちゃいけないものを食べてしまったのかとか、ずっと見守っていたんでありえないと思いつつも、もう可能性が 0% ではないこと、これはねもう全部話しました。植物とかもあったりするので、植物の土がもしかしたら一粒落ちていたんじゃないかとか、あらゆることを、一通り話しました。でもねさっきも言った通り、なるべくもうこんなね月齢なんでもう見守ってなって不安なんで、もうずっと僕見守ってるんですよね。で見守ってるので、そんなことは起こり得ないだろうなと思いつつも、可能性が 0% じゃないことはね全部お話ししました。ただ先生に言わせると、どれもねもし起きていたとしても今回の症状を引き起こすほどの問題にはなり得ないということで、もしかしたらやっぱり先天的なものだったのかもしれませんというふうにね言われました。でその日からねこたつは入院してもらって、でもう翌日から僕もね毎日面会に行きましたけど、もうね手術翌日の朝から食事もしっかりとってくれていたらしいですし、で4つの足でね元気に ICU のケージの中をね軽快に歩き回ってますよなんてね報告もいただいていて、日に日に元気になっていくっていうのも確認できまして、で予定通り退院ができるという風になって、で退院の日の血液検査もねしてもらったんですけど、その時は低下していたヘマトクリット値、これがねもう 30% 以上になっていて、でそれ以外の項目も全てね正常値に戻っていましたし、何よりね術後とは思えないぐらいにね元気でした。バギーの中でもねめちゃくちゃテンション高くなってましたね。今まで通りのこたつの姿が見られて、やっとここでね安心できたっていう感じでした。それでね今もこうして元気なこたつと一緒にいられるということになりました。本当に良かった。頑張ったね。そんな感じで大変なことが起きていたんですけど、今回ねいろいろ学んだというか、反省とかもあったので、それについてもね話していきたいと思います。まずセカンドオピニオンがねめちゃくちゃ大事だということですね。最初の A 病院、夜間の B 病院、ここではね血液検査やレントゲン、エコーもやりましたが、その時点でね異常は見つからずでした。でも3日目に C 病院で同じ検査をしてもらったら血液検査に異常が出ていて、これは3日経って血液にね異常が顕在化してきたということなんだと思うんですけど、もしかしたら2日目に血液検査をしてもらっていればもっと緊急性は緩和されたのかなと思いました。2日目ね安静にしておいてくださいって、様子見ておいてくださいって言われたんで、その通りしていたんですけど、もしかしたらその時点でちょっとね血液の悪化があったのかもしれないです。あと何より脾臓の大きさに気づいてもらえたっていうのがこの C 病院で初めてだったんですよね。結果この脾臓が原因だったので、もう3つ目のこの C 病院に見ていただいたっていうのが本当にねもう運命の分かれ道だったともね言えます。おかげでね D 病院も紹介していただけて、本当にね C 病院には行ってなかったら危なかったなと思いましたね。あとそういった点ではかかりつけのお医者さんでできることできないことっていうのもちゃんとね事前に調べておくのも大事だと思いました。今回の A 病院のように血液検査の結果がその場でね出るのが翌日になってしまうっていう病院も町のお医者さんとかだとね結構あると思うんですよね。もしこれがね翌日の検査結果だったらね、今回それこそ手遅れだったかもしれません。なので町のお医者さんでもちょっと遠くてもちゃんとねその場で手術ができるぐらいの設備が整っているところをねかかりつけにしておく方が安心だと思いました。あとは供血券が不足しているという問題もね今回初めて知りました。こたつはねどうにか血液を手配していただけて一命を取り留めましたが、そのね貴重な血液をくださった命の恩人というか恩犬さんですね。恩犬さんにはもう本当感謝しかないです。
あととにかくね観察することが大事だと思いました。この子のね観察をすることが大事だと思いましたね。ちょっとした行動の変化やそういうね血色の変化とか、あと排泄物の様子なんかもねちゃんと見ておくこと、ちゃんと気づくこと、これがね病院に行った時の問診にも非常に役立ちますし、原因究明のヒントになります。この観察めちゃくちゃ大事です。あと費用ですね。ちょっとお金の話になりますけど、今回は手術とか入院もろもろ込みで100万円ぐらいかかりました。で今回はねどうにか捻出はできましたが、これがねもし僕が社会人1年目とかだったらね、到底支払えなかったと思うんですよね。こうワンちゃんとか猫ちゃんとの暮らしに憧れて、迎え入れる方多いと思いますが、今ね考えられてる方も多いと思いますが、こういった想定外のことが起きないとも限りません。でこういったことが起きると緊急の大きな出費があることを忘れてはいけないと思います。もし蓄えがなかったら手術の判断に踏み切れずに救ってあげられた命を途切れさせてしまう可能性も非常に高くなります。ちょっとお金の話にはなりますけど、こうした費用面もこれから一緒に過ごしていく家族というふうにね考えたら、もうちゃんとね用意しておくというかね、いつでも出費ができる状態にしておかないといけないというふうに思います。お金の話ですけど費用面、これも大事ですね。はい、そんなこんなでね、こたつは今はもう何事もなかったのように元気です。本当に数週間前に手術したとは思えないぐらい元気ですし、散歩でもね、もう走り回ってますし、めちゃくちゃ元気なんですけど、あとね、手術でお腹をね、結構大きく切ったというふうには聞いていたんですけど、もうね、回復力もやっぱ早いみたいで、もう全然傷もね、すでに目立たなくなってるという状態なので、あと生活においてもね、今は何の制限もなく、完全にね、普段の生活に戻っていますので、これからもね、変わりなくよろしくお願いいたします。はい、そういうわけでね、今日はこたつの身に起こった大きな出来事お話しさせていただきました。最後までご視聴いただきありがとうございました。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。